こう前でテープでペターンって貼ってあるおむつを履いている人はちょっと緩めてあげるといいかもしれない。いつも1だったら2のあたりまでちょっとずらして、動くと判決になりますので、あまり気にせずちょっと緩めてあげてください。私の顔見てないですよ。なんでして